名前がありますので紹介していきましょう。ペンギンたちのフリッパーと呼ばれているつばの部分にご注目ください。輪っかをつけてます。この輪っかの色、何色つけてるか分かりますか？お兄さんが抱っこしてるペンギンさん、青色。そうです。青色の輪っかがついてます。青色の輪っかをつけてる子はお名前、青色の輪っかつけてる子はお名前、青くんって言います。青くん、男の子です。青くん。そしてですね、隣のペンギンは何色の輪っかつけてますかね？赤、惜しい。赤じゃないです。ピンクの輪っかつけてます。ピンクの輪っか、桃色ということで、お名前、桃って言います。桃。ちなみにこちらも男の子です。桃くんでお願いします。ペンギンたちの鳴き声聞こえましたか？どこに聞こえるということで